よいしょ、あ疲れた、今日は爆睡だな。高坂さん、電車通学になったの？帰り遅くて危ないからって母さんが。そうだよね、昨日もこの時間だったもんね。どうしよう、何話そう。中学の時のことは話せないし、また滝先生の話するのもな。そろそろ中間試験だね。うん、高校って勉強難しいよね。うん。大前さん。あ、はい。どう思う、滝先生。え、滝先生？そう、どう思う。どうって、そりゃいい先生だと思うよ。みんな練習するようになったし、夏木先輩も去年はこんなことなかったって言ってたし、それにまあかっこいいとか。かっこいい？え、あ、いや私じゃないよ、みんなが言ってるの。私はどっちかっていうと乗せるの上手い先生だなくらいで。そう、うん、そう。ほら、海兵隊が上手にできたからって、去年まで同省だったところがいきなり全国行けるとか、そんなのはありえないよなって思って。いや違う、あー違うの、そういうんじゃなくって。大前さんらしいね。じゃあ私こっちだから。あ、その微笑みは謎ステップより謎すぎだけど、なぜかちょっとだけ嬉しかった。